今を生きれねえのか、自分を大事にできねえのか、だったら宇宙になってみろ。宇宙は現在、過去、未来、時間、もう時空間っていうものがないんだよ。もう全てを受け入れてる。だからこそ宇宙は今を生きてる。宇宙になれば不安がなくなるよ。俺は変わった。宇宙修造。座ってるし。